はい、じゃあ半になりましたので始めようと思いますが、まあ大丈夫ですかね。チャカチャカっと作っていこうと思いますけど、はい。えっと、こういうのを作るときはね、ショートカットというか、あの、名前忘れちゃった。このブロックをここでも呼び出す方法ですね。クリックして、名前忘れちゃったな。はい。やり方の名前を忘れましたけども、クリックして青い点が出てきたら、まあ、ダブルクリックでもいいんですけれども、ここで原因ブロックが欲しかったら原因と打って、で、もうブロックパラメータはこの、窓のところに直接打ち込めるので、アルファと打つ部分と、コピペをして、m 分の1になる部分と、で、あと、D と K ですけど、これ反対にしたいときは、このブロックを反対にするときは、コントロール I で反対にできます。はい、反対になったものを2つ用意して、D と K。で、あと積分ブロックがいるので、イントで、インテグレーターが2つですね。で、あとは、つないでいくだけですが、U はアルファがかかって F が出てくると。で、ここを、プラスマイナスする必要があるので、サムブロックでプラスとマイナスを設定して、はい、この S 分の1のブロックの手前、ここが A ですよね。で、ここが A を1回微分して V、で、V を1回微分し、ごめんなさい。A を1回積分して V、V を1回積分して X。はい。で、D というのは速度に効いてくる部分なので、こうですね。はい。で、このサムブロックをもう一個コピーをして、X から、K に、信号線を引っ張ってくるんですけど、これもちょっと皆さん覚えておいてほしいんですけど、信号線はですね、この普通は左クリックで左クリックのドラッグでこう線出すんですけど、この線から、ポートに向かって新しい線を出そうと思った時に、こう左クリックでドラッグやると、元の信号線がこう伸びたり縮んだりしてしまって、新しい線が出せません。で、この時は出したい信号線ですね。新しい信号線を出したい信号線から右クリックでドラッグアンドドロップすると出せます。はい、ちょっとこれはテクニックとして覚えておいてください。はい、これでおおむねブロック揃いましたので、あとはブロックの間隔などを、ご自身のいいように合わせてもらって、はい。で、X と V 両方出すことになっているので、V にもこんな感じで信号を出して、はい、保存をして、で、実行ですね。ずっとこんな形で動き出しますということで、これですね、ちょっとどういう応答になるのかよくわからないので、例えば、この応答を早めたいとします。で、応答を早めようと思うと、どうかな。えーっバネ上数をちょっと上げてみましょうか。バネ上数を上げてあげると、はい、なんかちょっと応答が振動的になってきましたね。じゃあバネ上数もうちょっと大きくしましょうか。
はい、振動するようになりました。で、これ多分しばらく待っていても、おそらく持続振動に近い形になりそうなので、バネだけだと、ずっとフラフラしてると。で、ここで、速度をちょっとこう減衰させる D 項をちょっと増やしていきましょうということで、これ 0.5 からもう10ぐらいまで上げてあげると、はい、ちょっとこの振動がね、途中で収まるようになってきました。はい。で、この振動を、じゃあなんかもうちょっと収まりそうなので50にして実行してあげると、はい、だいぶ振動が収まって、この入力ですね、バネマスダンパー系に対してステップ入力を与えると、ほぼこう、綺麗にオーバーシュートがない、応答になるということができました。でちなみにこのダンパーの乗数をさらに増やしていくと、はい、今度はですね、振動しないんだけれども、どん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 応答が遅くなってきたよってことが分かります。で、この状態でもう一回バネを増やしてあげると、はい、応答速度がまた上がるよっていうことになってくるわけですね。でちなみにマスを変えるとどうなるかっていうと、これを50とかにしてあげると、はい、今度はまた振動をし始めるっていうことで、これ結構難しいですね。はい、イメージをと言いながらもなかなか難しいので、ちょっとこのシステムの見方をちょっと皆さんとおさらいしておきたいと思います。はい、ではパワーポイントに資料が戻りましたけれども、これね、まず全体の径としては、いわゆる二次遅れ径と言われるものになります。で、二次遅れの2次はどこから来てるかっていうと、積分が2つあるからです。入力信号から出力に至るまでに積分岐を2つ通るからですね。で、この時に二次遅れ径の特徴は、各積分の出力に対して、フィードバックループが出てきているという状態になります。で、このですね、U から Y に至るまでのこの積分要素を通るこのパスはやっぱり蓄積の要素になります。はい。運動エネルギーが蓄えられているのはマスの中なので、実際マスの中にそのエネルギーが、どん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 蓄えられているようなイメージですね。で、これらのエネルギーを、なくしていこうとする要素というものが、この D と K なんですけれども、K というのは実はなくすというよりは、復元要素、いわゆるバネの要素なので、ですね、エネルギーが移動してるっていうとあれですけれども、位置の情報に変換されてるだけです。で、この減衰要素っていうのが、いわゆるその運動エネルギーを失わせていく部分になっていて、ここは減衰要素になっています。なので、よく見てみると、この速度に対してこのローカルフィードバックの減衰要素っていうのは、この話と実は一緒なんですね。はい。一時遅れの時のこのローカルフィードバックループがここにあって、外側にもう一個積分のループがついているのが二次遅れ。で、その時のここの要素っていうのが復元要素っていう、形で現れているというふうに理解していただくといいんじゃないかなと思います。で、本来ならば復元要素がこれで、減衰要素がこれで、蓄積要素がこれでって、変えていく。値を変えることによって応答がどうなるかっていうのはイメージできたらいいんですけど、これ実はちょっと分かりにくいんですね。はい。物理システムとして見ると、このパラメータはバネのことを言っていて、ここの部分が、粘性減衰係数、すなわち、抵抗力ですね。抵抗の部分、速度に対する抵抗の成分のことを指していて、ここが、エネルギーの蓄積成分っていう M というもので、見れるんですけれども、はい。ただそれがさっきのように応答波形にどう影響するのかをちょっと見ようと思うとなかなか難しい。で、今度はこのシステム型、いわゆる標準形と言われるのが結構強くって、この形ですね。こういう形で書いてあげると、パラメータは3つです。こっちも3つパラメータがありますけれども、物理型のところでも3つパラメータがありますけれども、システム型の方でもパラメータが3つになっていて、それはシステムゲインと固有周波数と減衰係数と言われるもので、表されるパラメータになっています。で、これはちょっと多分あんまりこの形ですね、この微分方程式の形で書くこと少ないと思うんですけれども、ちょっと一次遅れ系の時にやったシステム型、いわゆる標準形と合わせるために、いわゆる二次遅れの伝達関数、二次遅れ系の伝達関数から、無理やり
微分方程式の形にちょっとしています。はい。で、この時に、またシステム制御1の教科書なんか見直してほしいんですけれども、いわゆる固有周波数と減衰係数とシステムゲインの関係性っていうのはこんな形で、書かれています。で、多分次のページで、はい、固有周波数と減衰係数でどういう応答に聞いてくるかって書いてあるんですが、とりあえずここで見ておいてほしいのは、固有各周波数のオメガ N っていうのは、マスとバネ乗数だけで聞いてくる。減衰係数はマスとバネ乗数と、ダンパー乗数全部聞いてきます。で、ゲインっていうのは、バネ乗数だけで聞いてくる。あるいは、ここに書いてあるように、さっきの話と同じで、一時遅れ系の時の話と同じで、アルファですね、というものが外側にあった場合ですね、今回のケースはアルファが外側にあるケースですけれども、アルファが外側にある場合には、このゲインと呼ばれるものは、K 分の1にアルファをかけた K 分のアルファになるというふうに、覚えておいてください。はい。で、これまずね、応答がどうのこうのっていうのを先にちょっと見ておきましょうか。で、まず、減衰係数というのは、これ規格化された係数ですので、どんなシステム、二次遅れ系であれば、どんなパラメータを持つシステムでもこれが成り立ちます。ゼータイコール0で持続振動ということで、もうゼータが0だっていうことを言った段階で、このシステムのステップ応答っていうのはこんな感じで持続振動することが確定します。はい。で、世の中のシステムでこうやってきれいに持続振動をするものっていうのは少ないので、実際はですね、このちょっとこう振動しながら収束していくケースと、振動を伴わずに収束していくケースが、ほとんどだと思いますが、入力信号、ステップ入力に対してですね。はい、それは、オメガ、ごめんなさい、ゼータが、1を基準に取ったときに、1よりも小さいか大きいかで決まります。1よりも小さいときにはですね、こう振動を伴いながら減衰をしていきます。特に、ゼータが0に近ければ近いほどこう大きく振動。なので、途中までこの持続振動と同じような軌跡をたどりながら徐々に減衰をしていきます。一方で、ゼータがほとんど1に近づいてくると、ほぼですね、こんな感じで、オーバーシュートというのは目標値に対して使う言葉なので、振動をせずに、収束していくということが分かります。で、ゼータが1になるとですね、ここは実は全く振動を伴わずに、最終値に収束していきます。さらに1を超えていくと、どんどんこの立ち上がりがですね、振動はしないんですけども、遅くなっていきます。で、この、まず振動をしない中で最速の応答性能が出るのは、このゼータが1の時です。こういうのを、臨界減衰応答と言います。今、入力はステップ上の応答ですね。ステップ入力だっていうことは忘れないでください。はい。で、要は、この減衰というのは振動するかしないかというところなので、このちょうどですね、1っていうのが、もう1よりもちょっとでもちっちゃくなれば少し振動をしだすし、1よりもちょっと大きければ、今度は振動しなさすぎる状態ですね。だから、こう、ずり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 っとこう引きずりながら、応答が、上がっていくような状態になるので、それぞれですね、この振動を抑え込めない、減衰という言葉は振動を抑え込めるかどうかという意味なので、振動を抑え込めないものというものを不足減衰応答といって、これはセーターが1未満の時、1未満、0より大きい状態ですね。はい。0になると持続振動ですし、マイナスというのはこれ、物理特性上ありえないということになります。で、ゼータが1よりも、大きい状態というのが、これは過減衰ということで、減衰させすぎということで、応答性能の立ち上がりにまで、その、減衰特性が効いてしまっている状態ということになります。はい、これが、ゼータです。ゼータでまず振動するかしないかが決まります。で、よく見てみると、ここの、振動の周波数っていうのが、一緒ですよね。ゼータを変えても、この振動の周波数、基本的な周波数、実は変わってないということになります。はい。で、振動の周波数とこの応答する、線の重ね合わせで出てきているので、特にゼータが0に近い時にはですね、この振動成分がよく出ていて、その振動成分っていうのは元の持続振動の周波数とほぼ一致しているということが分かります。ということで、じゃあこの周波数ですね、このいわゆるこの持続振動の周波数ってどう決まるのかっていうと、これはこういう周波数、こういう各周波数オメガ N によって、決まります。ごめんなさい、これこういう、厳密に言うとこういう各周波数ですね。角度の角。
ごめんなさい。固有周波数ではなくて固有各周波数と書く方が厳密だと思います。うわおこんな感じに、はい、オメガが、小さいほど低周波、この周波数が小さくなって、オメガが大きいほど、この高周波、ガーッと、決められた時間の中で何回も振動するようなシステムになります。だから、まず、もともとの周波数がどれぐらい高いのかで、結局ですね、この立ち上がりの速さが決まるんですね。この立ち上がり、元の持続振動のこの一番初めの一発目の立ち上がりのところで応答性能の立ち上がりっていうのが決まるので、こういう各周波数っていうのは振動の周波数も決めてるんですけれども、いわゆるシステムの全体の応答性能も決めてるというふうに考えてもらって結構です。はい、で、その応答性能の上で、振動するかしないかをセータで決めてるということになります。はい。で、K というのは、ステップ入力の信号に対して、最終出力が何倍で、表示されるかということなので、これ今 K イコール1で、入力1に対するステップ応答ですから、1の1倍で、1で収束しているということが分かります。で、はい、なので、二次遅れ系の場合は、どっちかっていうと、こういうですね、セータとかオメガ N っていう、信号の応答の特徴的なパラメータで見る方が、その出力についてはイメージがしやすいということになります。これは自定数とシステムゲイン、一時遅れ系の時でも同じだと思いますけれども、この時にじゃあパラメータですね、K とか D とか M が、どういう影響を及ぼすのか、あるいは、振動を抑えたかったらどのパラメータを触ればいいのかという観点で考える、つまり設計の観点で考えてあげると、まず速さを決める。ごめんなさい。まずですね、ゲインというのが、バネ乗数によって決まります。この外側のアルファによっても決まるんですけど、このアルファが変えれない1だというふうにすると、バネ乗数によって、ゲインの大小関係が決まります。つまり K が大きければ大きいほど、要は位置が大きく変化しない。最後の位置が大きく変化します。それはイメージ湧きますよね。一定の入力を入れたときに、バネが、大きい、バネ乗数が大きいということは硬いバネなので、乗数として大きいバネだったらあんまり変化がないわけですから、ゲインはちっちゃくなります。逆にふにゃふにゃのバネだったらグイッと押せますから、はい、結果的には位置が大きく変動するということで、最終的な位置がですね、一定の力を与え続けていたときに大きく変動する。つまり K が小さければ、ゲイン K は大きくなり、ごめんなさい。スモール k が大きければ、ゲイン K が小さくなりですね。はい。あんまり変異が取れないですね。で、変異が小さくなると。で、スモール k、バネ乗数の k が小さくなると、その物体の変異というのは大きくなる。ということがここで分かります。つまり、バネ乗数によって最終的な変異は決まってしまうので、まずここが確定される。はい。で、じゃあバネ乗数はもう何かこの変異がもし必要であれば、何か必要な変異があるのであれば、もうここで決めざるを得ないので、次にですね、決まるパラメータはこういう周波数になります。なぜならば、K が決まっているもとで、オメガ N を調整しようとすると、マスの情報を変えるしかないということになりますので、このマスの情報を変えることによって、こういう各周波数が決まります。つまりマスが重ければ、マスの大きいですね、重い、ものというのは、こういう各周波数が小さく出る。だから低周波になるわけですね。一方、M が小さくなればなるほど、高周波な動き。それはそうですよね。入力に対してクイックに動くかどうかっていうのは、M がちっちゃければちっちゃいほどクイックに動きそうなので、それは結果的にこういう各周波数が小さくなっているということに、相当します。はい。当然、バネ乗数の影響も考慮しないといけないということになります。はい。で、じゃあそのシステムが最終的にこの振動するかしないかを決定づけてるのは誰かというと、結局 K と M が決まってゲインとこういう各周波数が決まるのであれば、D というものを設定することによって、この減衰係数が決まる。逆に D というのは他のパラメータに影響しないので、一生懸命ですね、この、周波数を下げようとしたりとか、原因を上げようとしたりするので、D を一生懸命こちょこちょ触っていても意味ないよっていうのが、この、式の関係から分かるわけですね。だから、
使うパラメータっていうのは適材適所で、必要な応答に対して、必要なパラメータを調整するっていうのはすごく大事だったときに、ちょっとこちらではイメージが湧きにくい。物理型のシステムだとイメージが湧きにくいとき、標準形で見てあげることによって、どのパラメータが、どの応答成分に寄与しているかよく分かると。で、減衰の場合は、この D のみが、独立で決めれるパラメータとなっているので、この減衰要素というのの D を決めてあげることが重要だということになります。はい。ということで、これらの3つのパラメータを、どちらの観点で決めてあげるかっていうのは、その時その時のケースで決めればいいですけれども、あるいは解釈ですね。どのパラメータで、そのシステムを解釈するかっていうのは、やっぱり物理型とシステム型っていうもので、どちらでも、なんていうんですかね、見れるようになっておくと非常に便利がいいかなと思います。どちらかというと、やっぱりシステム型って言われる方は設計の時に使える、考え方かなと思います。応答の性能とかを決めるファクターとして、そのパラメータが表示されているので、その応答性能をどういうふうに調整したいかという目標に対して、じゃあ各、パラメータをどうやって設計するかみたいな、そういう問題に、持っていくことができるわけですね。はい。ということは、ここで説明したように、先ほども説明したように、結局、システムというのは微分方程式で、基本的にその動きが支配されているということで、その、構造とパラメータというのが非常に重要で、その構造においてはですね、今回皆さんが学んだのは、中に積分要素がいくつ含まれているかっていうことで、一次遅れとか二次遅れっていう言い方が決まって、で、かつ、最終的に、パラメータによって、入力に対する応答性能が決まるということなので、この微分方程式の構造とパラメータというものが、両方すごく重要だということを皆さんには、理解をしておいていただきたいなというふうに思います。いいですかね。はい。で、さっきちょっと途中で言いかけたんですけれども、さて、この構造とパラメータを、要はですね、このプラントのパラメータを調整できるのであれば、それでもプラントの応答特性を変えることはできるんですけど、もし、対象システムのプラントパラメータがもう決まってしまっていた場合、この D とか K とか M とか、あるいは C とか D がもう設計上決まってしまっていた場合、このシステムのなんか特性ですね、を変えることができないのかというのが問題になります。もう少し厳密に言うと、このシステムにもうちょっと何か加えたときに、その何かを加えた、コントローラーですけど、加えた全体のシステムの形って変更できるのかできないのかっていうのを、考える。これがいわゆる制御系設計問題ということになります。で、今日のトピックとして、PID 制御ですね。特にフィードバック制御によって、このプラントと PID 制御機で構成される、ちょっとこの全体の形の特徴を変えるっていうことを考えてみたいと思います。で、ここももうおさらいなんですけれども、R とか E とか U とか Y とかっていうのを一般的にこのフィードバック制御系では記号として用いることが多いです。これは、なんていうかな、さっき見た1が X であっても、この制御形として見るならば、それをフィードバックするのであれば、それを Y というふうに言いましょうみたいな、一般的な書き方ですね。です。これも論文によって書き方変わったりするんですけれども、今回私のフィードバック制御形においては、こういう書き方をするというふうに覚えておいてください。で、R は目標値、リファレンスの R です。制御 E は制御偏差。これは、偏差、エラーの E です。で、制御工学的には制御偏差というのが正しい言い回しです。つまり偏差という言葉が正しくって、誤差というのはちょっと俗語的な言い方になります。はい。で、U は操作量と言います。で、Y は制御量と言います。これが教科書的なまず読み方です。ただし、産業界に行くといろんな読み方があります。一つが、この U というのを入力っていう言い方をするんですけれども、はい。プラント入力とか制御入力という言い方をします。で、1個実はこれ出力という言い方もできて、それは何かっていうとコントローラー出力ですね。つまり
プラントから見ると U は入力なんですけれども、コントローラーから見ると出力なので、コントローラー出力という言い方も成立するわけですね。はい、だから出力というのは、あるブロックから必ず出てくる信号のことを出力という。入力というのは、ある、ブロックに対して、入ってくるものを言う。つまり、対象となるブロック、主語となるブロックが変わることによって、入力と出力の意味が、変わってしまう、全体の文脈の中で変わってしまう可能性があるので、これ実はすごく注意をしていただきたいなと思います。だから、誰の入力なのか、誰の出力なのかっていうことを、しっかりと、明示する、あるいはちゃんと言葉で伝えることが重要だと思います。それを避けたいのであれば、もう操作量、制御量という言葉を使えば、まず間違いはありません。はい、プラントも同じです。プラント出力、制御出力という言い方といえば、誰の出力かというのはよくわかります。はい。で、あと、PID 制御機の中にはパラメータがあって、これが今回とても重要な役割を果たすんですけど、比例原因、積分原因、微分原因という3つのパラメータが存在します。はい。実はここではもう説明しないんですけれども、PID パラメータというのがあって、本来 PID パラメータと PID ゲインと呼ばれるものは異なります。で、今回の講義で取り扱うのは基本的に PID ゲインを取り扱いますが、私は多分もう、なんていうかな、お話の中で多分 PID パラメータと PID ゲインをごっちゃに説明してしまいます。おそらく授業の中で PID パラメータ、産業界で言われる PID パラメータ KC と積分時間の TI と微分時間の TD については出てこないと思いますので、それが出てこない間はですね、PID ゲインと PID パラメータは同じゲインのことを指していると思っていてください。はい。で、この PID ゲインを用いて、この PID 制御機の、誤差 E から、ごめんなさい、誤差って言っちゃった。偏差 E から、操作量 U への、入出力関係というのが、このように与えられて、これは皆さんご存知の PID 制御則と言われるものになります。はい。ですかね。で、よく P と I と D は、現在、過去、未来だみたいな話があるんですけど、特に私、いつも言ってるんですけども、制御の、ごめんなさい、積分の過去だっていうのが、なんで面積なんだっていうのがずっと分からなくて、はい、それをですね、多分授業の中で、言っていくと思います。はい。積分というのは、全体を通してみればこういう面積を求めているという考え方にもなるんですけど、ある一点からある一点への変化というものを考えれば、ある一点の情報を、に何か情報を付け加えて次の情報を作っているというニュアンスの方が強いので、この積分操作っていうのは、実はその観点から見ると非常にすっきりと、理解ができるかなと思います。しかもそれが過去を見てるという意味もよくわかると思いますので、そのあたりも踏まえて解説をしていこうと思います。で、多分システム制御1の授業では実際に、P 制御をこう変えると伝達関数がこう変わってみたいな形で、おそらく伝達関数ベースで極の位置との関係を中心に習ってきたと思うんですけれども、この授業では基本的にはですね、伝達関数をちょっとできるだけ使わないようにというスタンスでちょっとやってみようかなと思っていますので、この微分方程式のまま、この PID 制御機を取り扱ったときに、この、コントローラーとプラントの関係が、どんな構造関係になっていくのかっていうものを少し考えていこうと思います。で、何か例題があって、説明をした方が分かりやすいと思うので、車両の運動ということで、一時遅れ系についてちょっと考えてみたいと思います。問題です。ちょっと例題を解いていく形式で見ていきましょう。質量 M の自動車のアクセル回路 U と、車速の関係を簡易モデル化したい。ここで推進力 F とアクセル回路は比例関係 F イコール αU であるとし、自動車には減速力 FD が連成減衰係数 D を用いて、FD イコールマイナス DV として生じるものとする。以下の問いについて答えなさいというのが問題です。で、この時にですね、M とか D とか、出てくるパラメータが全部0よりも大きいよというふうにわざわざ書いてあります。でこれは、本来はですね、あまり書かなくてもいい、というパラメータなんですけれども、ここはあえて書いてあります。理由は2つ。1つは、
物理的な観点から見たときに M とか D というものがマイナスになるということはありえないわけなんですが、この物理的にありえないよということを、明示するために、大なりイコール0という書き方をしているということになります。この推進力もそうです。だいたい U を正に取ったら前に進んでいくわけ。前に進む方向性と取っているので、その前に進めようとする力を、入力が正方向であれば、その推進力も正方向に、生じるということを、明示するために α が0より大きいということを、明示しているということで、これは口頭でですね、言えばいいことでもあるんですが、もう一つの理由は、実はこの過程を置いておくことによって、システムの安定性というものが、議論しなくても勝手に安定性が担保されるということになります。はい。本来ならば、この M とか D とか α というものが、正と負の値両方取れるという状態になってしまうと、条件によってはこのシステムが不安定化する可能性が出てくるので、ここではその安定性の議論というものは、ちょっと今話の中では、脇に置いて話をしておきたいということで、余計な議論が生じない、余計な議論というと怒られそうですけれども、余計な議論が生じないように、ここではその安定性を確保するという意味でも、M と α と D の値が0よりも大きいということを明示しています。はい、その上で、この括弧1と括弧2の問題について、皆さんと一緒に考えていきますが、それほど難しいことを言っていないので、パパと説明をしていって、後で分からなければ YouTube とかで、見直していただくという方向にしようと思っています。はい、では、括弧1番、自動車の運動モデル、微分方程式を導出し、システムのブロック線図を描きなさいということで、1番は、こんな形になります。つまり、運動ですね、物体の運動について書くので、F イコール MA ということを書けばいいわけで、今回、この出力側ですね、MA の A というのを X の微分として表すのではなくて、速度の微分として表します。なぜならば、今知りたいのは、速度ですね。アクセル回路と速度の関係が知りたいので、要は微分方程式の中には、ちゃんと自分の知りたい情報が書かれてないといけないということになります。今、位置はどうでもいい。位置は考慮しないことになってますから、速度の部分だけ考慮してあげればいいので、速度の1回微分だけを考えるということになります。したがって、この、自動車のモデリングにおいて、運動方程式っていうのは、いわゆる、運動方程式になっているので、さっきのバネマスダンパー系と考え方は同じなんですけれども、システムとして見てみると、今必要としている情報は、入力 U という、推進力ですね。αU という推進力、力に対して速度がどう変化するかという問題だけを考えていると、この X の話がなくなるんですね。今、プラントとしては、注目しているプラントの特性としては、X の部分がなくなるので、V だけを考えれば、実は dvdt、つまり α の1回微分をした部分、そこに対してこういうふうなループがかかってきますよという、この話だけで済むわけです。はい、ということで、このシステム、今考えている車両の運動特性というのは、一時遅れ形として表されるということになります。で、少し MBD との関連で説明をしておくと、つまり自動車というもの自体を、考えると、当然自動車っていうのは速度も生じるし、位置というものをそれによって変化するということになるんですけれども、その中で、今から例えば速度を制御するという制御形を考えるときには、今考えなくていい要素っていうのは削ぎ落とした上で、モデル化をしていくわけですね。はい、だから、要は自動車として、取る変数によってその注目している、対象物の特性が一時遅れになったり二次遅れになったりするってことが起こりうるわけです。でさらに言うと、本来ならば、アクセル回路から、この推力に至る過程というのは、アクセルを踏む、アクセル回路を変えることによっていわゆる、燃料の、吸気、口ですね、燃料のいわゆる燃料じゃない、ごめんなさい。エンジンへの、いわゆる吸気量ですね、とか、そういうものを調整していることになって、したがってエンジンの、燃焼があって、その燃焼した、結果として、それがアクセル、ごめんなさい、エンジンを動かすと
エンジンを動かすことによって、今度は、トルクが生じて、でしかもそのトルクが、タイヤに伝わることによって推進力に行くということで、はい、実はそのアクセルを踏んでから、推進力というものを得るまでには、結構中に複雑な過程があるんですけれども、ここではですね、その、変換というものをあんまり細かくは議論しないと。今そこじゃなくて、アクセルを踏んでから実際の推進力には、何かしらの変換はあるかもしれないけど、それはもうたかだかアルファという形で置いておきましょう。それによって車がどう運動するのかっていうのをざっくり知りたいということなので、これも実の、実写を基準にした、詳細なモデルとはちょっと意味が違っている。自分の欲しい部分、今から議論しようとしている部分だけを本当に最低限、なんていうんですかね、まとめて、作った、簡易モデルなんですけれども、この簡易モデルを考えるだけでもいろんな情報が、特にシステムのいわゆる本質的な情報が分かるので、こういうのが MBD の中で流度をコントロールするということになります。当然ですね、自動運転をするためのなんかアルゴリズムを考えたいっていう時には、これでできたからって言って、この簡単なモデルでできたからと言って、それをそのまま実写に積んじゃったら大変なことになります。この簡易モデルで動くコントローラーを作って、そのパラメータをそのまま実写に載せたら大変なことになるんですけど、まず自動運転ってこういうメカニズムだよねというメカニズムを、誰でも簡単に知るっていうそういう観点でいくと、こういうですねシステムの動きの本質の部分だけを取り出したモデルで、初期検討をするっていうのはすごく重要なので、特に、人にコンセプトを説明したりする時などは、このいかに簡易モデルで相手に、理解をしてもらえる抽象度で説明ができるかっていうのは肝になります。だから私の今回の MBD 特論っていうのは、その、どういう簡略化したモデルを考えるかということが非常に重要です。制御機設計の観点からそういう、モデルの簡略化について考えるというのが一つのテーマになっているということを理解していただければと思います。はい。だからここで、いや、これ厳密じゃないじゃないかっていうのは非常にナンセンスな指摘ですね。ですかね。さて、当然この後に詳細モデルを使って検証はするんですよ。本当ならば。でもここではそこの議論はしないということで、皆さんご承知おきください。さて、じゃあこのシステムの妥当性というのは一応シミュレーションで検討しておいた方がいいと思うので、アクセルを、100% 入力したときに、どれぐらいの加速になるかっていうのをこんな形で、表現しています。で、確かこれすいませんちょっと忘れたんですけども、確か150キロぐらいになるんじゃなかったかな。150キロ、毎時毎時か、にどんどん加速していくようなシステムなので、自動車の車体重量が1000キロ、ちょっと軽めかもしれませんけども、1000キロ、1トン前後。はい。で、出力ケースというアルファはちょっと50で、調整してます。で、D のケース100っていうのも、これも実験で得た値ではないので、あくまでこの、入出力関係が、それなりに現実的な値になるように設定しているということになります。はい。で、言い忘れましたけれども、この、シミリンクモデルというのは、多分皆さんの、配布資料の中のパート2の中の、例題2の1、自動車の車両運動というところに入っていますが、これについてはまた皆さん個別に確認をしていただくというつもりでお願いします。はい。じゃあ、ここから PID 制御のお話にちょっと進めていこうかなと思います。で、PID ドカッと一気にシステムに載せてしまうと、P が何の作用をしていて、I が何の作用をしていて、D が何の作用をしているかって分からなくなってしまうので、ここでは、それぞれ P と I と D を1個ずつ追加していくような形で説明をしていこうと思います。でまずはP 制御のメカニズムということで、知識のように操作量 U が偏差 E に、比例して決定される制御則を比例制御と呼びますよということで、これは皆さんよく知っている制御だと思います。はい。で、ここでもですね、ちょっと安定性の議論が生じないように、KP というのは、0よりも大きいというふうにしておくという約束を決めておきましょう。
はい。で、R は速度目標値です。つまり、目標値よりも現在の車速が低ければ、E というのは正の値になるので、その、正の値に比例原因が正の値であれば、必ず U は正の値になる。つまり、目標値よりも現在の車速が低ければ、U はアクセルを踏む方向ですね、になる。推力を発生させる方向に、U が操作されますよということを担保しているわけです。これ KP がマイナスだと逆の動きになっちゃうので、そもそもシステムが変な動きをしちゃう。これがいわゆる不安定化というものになるわけですね。はい。それは分かりやすい例なので、そんな分かりやすい例に陥らないように KP は正ですよということを今ここで言っています。さて、P 制御について以下の問いに答えなさいということで、まず自動車の速度制御において P 制御がどのような操作を意味するか説明しなさいと言っていて、これはさっき実はもうほとんど説明しちゃったので、ここに書いてある通りです。要は誤差の大小関係によって、何が決まるかというと、U の、向きと大きさが決まります。いいですか。要は、E というのは、プラスマイナス、いわゆるこの一次元の方向に対して言うと、右方向か左方向か正か負かという、方向の情報と、どれぐらい、その速度の差が離れているのかという大きさの情報を両方持っているので、結局、この位置、方向の情報と、大きさの情報というものが、ごめんなさい。誤差の持っている方向の情報と大きさの情報が、そのまんま制御入力に反映されるっていうことになります。で、ただ、特殊なケースとして誤差が0になったときには、やっぱりその0という大きさが入力にそのまま、反映されるので、U が0になるという状況が起こり得ます。ですかね。はい。で、ここからが多分、この授業を初めて受ける人、私の大学院の授業を初めて受ける人は初めて聞く話かなと思います。これは、以前、モデルベース実践特論を受けられた方は、ちょっと私もうすでに説明している話なのですいません。同じ話になるんですけれども、ご容赦ください。ちょっとこのあたり、新しくできた授業とかがいろいろあって、ちょっとまだ授業の中身が全部整理できてないので、きれいに整理できてないので、皆さんのこの多分過渡期を通じて、最終的には整理されていく予定です。すいません、ちょっと最近寝てないので、ちょっとコーヒー飲ませてください。はい、ごめんなさい。さて、じゃあ、いきますよ。ここからちょっと不思議なお話ししてきますね。さて、もともと車両システムに比例制御をつけるというものをブロックセンズで表すと、こういう形になります。いいですか？ここが車両システムですよね。で、これに対して、速度をフィードバックして、で、R との差を取って、それを KP 倍したものを入力 U として生成して、ここに、入れると。この、プラントの入力側に、入力するというのが、比例制御の構造。で、比例制御と、いわゆるプラントですね、自動車の運動モデルを、全部一色単に書き表したものが、いわゆるフィードバック制御系システムですね、と呼ばれるものになっていて、こういうふうに書けます。さて、比例制御を施すというものを、ちょっとですね、このブロックセンズの変換を通して、ちょっと見ていくと、何が起こるかというと、このブロックセンズをゴニョゴニョ変えれる人はそれでもいいんですが、ちょっと式と対応付けながらやっていきましょう。m 分の1、まずですね、ちょっとここの赤色が気になるので、変更させてくださいね。さっきからここのマイナスの赤色がずっと気になっていました。はい。ごめんなさい。はい、では、改めて。はい。まず、ここに書いてあるのは車両の運動方程式です。車両の運動方程式。車両の運動方程式には、その、車両に、入ってくる入力 U というものが決まります。車両本体に対しては、この推力係数、U に対して推力係数がかかったものが、力として与えられるんですけれども、実際にはその推力係数の手前の U によって、与えられる力が決まるので、この U をどう決めるのかっていうのがすごく重要なわけですね。はい。で、この U が今回 KPE で決まるんだって言ってるので、この U の部分は KPE として書けるわけです。はい。続いて、このですね、KPE の E って何だったかっていうと、R-V なので、こういうふうに書けますよね。当たり前ですけど。で、さらに、
この R と V を分解して、それぞれ分配法則で、式的に書き直してあげると、こういう式に書き直せられます。で、この式をブロックセンスとして書いたものがこれです。いいですかね。あ、違うな。厳密に言うと、ここの部分だけを分配法則して書いたものがこれですね。で、この最後の式ですね。最後の式は、もう一歩踏み込んでいて、実は、この式というのは、最終的に一番下のこのブロックとして書けますよっていうことを言ってます。で、よく見てほしいんですけど、この α と m 分の1と d によって構成されているこの部分が実際の車両運動の、方程式とほとんど同じ形をしてるんですけど、1個だけ新しい部分ができました。それは何かというと、d という係数部分ですね。このいわゆる連星減衰係数が、d ではなくて d プラス αkp という形で変更されました。いいですか？それがこの式です。で、あともう一個、もともとこれは、なんていうかな、車両の方程式がここなってるんですけれども、実際のシステムは R から駆動されているので、R に KP がかかって、さらに α がかかったものが、最後、出力係数として入ってきているという見なし方ができます。はい、なので、こういう形を組んだときに、この形というのは、こういうふうな形を組んだというふうに見なしてもいいわけです。で、それは、この形はこういうことを言ってるわけですね。はい。まず目標値に対して、何かしらこの U を、決定する、U' を決定する機構。で、それによって出力係数 α がかかって、車両運動が決まるんですけれども、それに加えて、実は、この車両のこの D ですね、粘性減衰項が αkp 分足されているような車両に、この RKP で生成された U が、入力されているシステムと等価の動きをするんですよということが言えます。はい。ですかね。だからなんだみたいな話でもあるかもしれないですけど、ただこういう見方になるということは覚えておいてください。で、ここの部分はちょっと置いとくとして、この部分だけ見てあげると、なんと、なんかこの U から見た、U' から見た車両の運動という車両の特性パラメータが変更されているように見えるということですね。これがすごく重要なポイントです。いいですか？はい。だから、この部分の車両を、新しい車両、だというふうに考えれば、結局、この車両の運動方程式っていうのは明らかに一時遅れ系の構造をとっているので、例えば自定数という観点で見てあげると、自定数は、d 分の c で、かけますから、この c って言ってるのが、いわゆるこの m の部分ですね。はい。蓄積容量の部分です。今回はマス要素として書かれているわけですけれども、この新しくできたというか、フィードバック制御を施したことによってどうも見かけ上発生した、車両の運動モデルにおいて、これは、KP を使って、車両の自定数を変えていることと、等価であるというふうに見ることができます。ちなみに勘のいい人はこれ自定数だけかねと思うんですけれども、はい、ごもっともです。これ、粘性減衰 D は、粘性減衰係数 D というのは、これちょっと私今書きながら気づいたんですけど、はい、原型にも効いてくるので、実はこれどっちにも効いてきちゃいます。どっちにも効いてきちゃうです。はい。だから、比例原因を、比例制御を施したことによって、この、ある車両モデルですね、車両運動モデルの部分だけを、切り出してあげると、どうも比例制御っていうのは、車両の見かけ上の特性を変えてるような、そんな、効果がありそうだねっていうことが分かります。KP は自定数に影響って書いてますけど、KP は、原因と自定数両方に効いてますね。なんでこれ書かなかったんだろう。ちょっとちゃんと書いときましょう。これは大事なことなので、ちゃんと書いときます。
K イコール、今、すいません、ちょっと資料を書き直しています。ゲインが d 分の1ですね。間違ってないかな。慌てて書くとよく間違えるので。はい、d 分の1ですね。はい、ということは、自定数もこう変えられるし、ゲインをどこで定義するかなんですけど、ここだけの話でいくと、d イコール、アルファかな。アルファ割る d プラスアルファ kp という形で、書けますよということになります。で、はい、このゲインが変わるっていうところがちょっと実は肝になっていまして、これ制御の話なので、制御っていうのは基本的に目標値が与えられる制御であれば、目標値追従っていうのは絶対にしてもらわないと制御として意味がないわけですね。したがって、この比例制御機をつけた一つの、効果として、システムのオート特性が変えられそう、つまり自定数がなんか大きくしたりできそう、ちっちゃくしたりできそうっていうことは言えます。これ KP が正なので、この D プラスアルファ KP っていうのは、必ず、分母が大きくなる方向に行きますから、T はこの KP を変えることによって短くなるっていうことが言えます。いいですか？だから、なんとなく、車両の運動特性っていうのが、応答性が良くなるイメージなんですね。なんですけど、このゲインも一緒に変わっちゃうことによって、このゲインが変わることが最終的に R を目標値として入れたときに、R と V が一致するのかっていうのはすごく重要な問題になっていて、これを、ちゃんと解析しましょうということで、皆さんね、こういうのの最終値がどうなるかっていうのの解析は、最終値の定理を使ってたと思うんですけど、この程度の簡単な問題であれば、別に最終値の定理を使わずして、簡単に求まります。で、ちょっと条件があって、あくまで一定の射速目標値を与えると、V というものが一定値に収束するという、この過程が成り立つ場合のみです。これが成り立つとするという過程を置いといて、でこれは安定性をパラメーターが担保してますよって私が初めに言ったのは、こういうところの議論で聞いてきて、はい、安定性が今回担保されているので、その過程は成り立つとします。で、話を戻して、一定の目標値を R とするときに、もうこれは R バーというふうに最終的になると。というか、もう一定の目標値なんで、もともと R バーだと言います。ごめんなさい。バーという表記は、一定であるということ、そして、括弧 t をなくしたということは、時間依存しないということなので、定数であるということをここでは説明しています。で、こっちもそうです。時間に十分に時間が経過すると、車両速度は一定速度、v バーに収束しますと書いているので、加藤音の部分はもうちょっと無視して、時間がもう随分経過したこの辺りの部分だけを取り出してみると、どの時間においても v バーになっているはずなので、これも、ある領域においては V バーに収束しているので、V バーで一定になるということが言えます。で、この時に大事なことが、要はもう速度は変化してないということですから、dvt/dt イコール0ということが成り立っているので、この一定目標値に対して一定速度という状態になる、いわゆる一定の走行状態においては、次の式が成り立ちます。それはすなわち運動方程式において、左辺が0ですね。という式になるということになります。はい、でこれ右辺に m 分の1ありますけど、結局 mdvdt が0というふうに置いても意味一緒ですので、m が0以上なのであれば、ごめんなさい、0より大きいのであれば、結果的にはこの m っていうのは何の影響もないということになります。はい。で、あとは、このR 分の V、どんな取り方してもいいんです。R バーイコール V バーが成立するかという見方もしていいですし、ここで言ってるのは R に対して V が、1倍になってれば R と V が一致してるってことなので、ここが1になるかなっていうのを、比を取って確認しようとしてるんですが、何はともあれ、R バーと V が一致するということが言えればいいんですけれども、比を取ってあげると結構話が明確で、はい、明らかに、1にはならないと。
すなわち分母側に、1プラスこの αkp 分の d っていうのが入ってきてしまっていますので、これは d も0より大きい、α も0より大きい、kp も0より大きいということを言っている以上、必ず値を持ってしまうので、まあ、厳密に1になることはありえないということが言えます。はい、じゃあ、できるだけ1に近づけるためにはどうしたらいいかというと、d と α が固定されている元では kp を、できるだけ大きくしないといけない。つまり無限大に近づけていくしかないので、はい、それはパラメータの設定としては、あまりよろしくない、ということですね。はい、理論上は無限大という設定をすれば、それでも限りなく1に近づくだけであって1にはならないので、はい、すごく原因を大きくしないといけないという結論が得られます。はい、で一方でKP がそこそこの値になると、ここの比率が何て言うんですかね、1よりだいぶ離れちゃう。その時に、R に対して V というものが、偏差が残っちゃう状態になるので、これがよく皆さんが知っている定常偏差という状態になります。ですかね。はい。だから結論としては、P 制御のみでは目標値追従というのは達成できないということになります。で、これ本当ですかっていうことで、実際に速度シミュレーションをやってみましょうって言っているのが、この皆さんにお配りしている例題の2の2ですね。はい、このエクササイズの2の2を見てもらって、これはちょっと例えば一回起動していただいてですね。で、この α と m と d は変えれませんよ。比例原因だけ変えていいんですよっていう状態。で、この時に、見かけ上の t と k がどう変わるかっていうのがここで、書けることになっています。で、ここで言ってる k は、ちなみになんですけど、ここで言ってる k は、これちょっと統一した方がいいですね、本当は。ここで言ってる k は r に対する v のことを言っているので、いいですか、これは u' に対して v がこうなるって言ってる。KT じゃないや。原型ね。はい。ここすごく大事ですよ。はい。ここで言ってるのは u' に対しての v が、原因形として定義されていますが、私のこのシミュレーションの方は、そこにさらに、だから d プラス αkp 分の α にさらに kp が乗っかってきてるので、これは R から見た時の V の原因を言ってるということで、ちょっと異なると思ってください。要は、これを、アルファダッシュとしてみると、R に対して、こういう一時遅れ形が成立していることになるので、つまり一時遅れ形に対して比例制御をかましても、R から見た K というのは一時遅れ形にしかならないということです。いいですか？はい。で、その時のパラメータがこのように決定されるということで、実行してあげて、見てあげると、はい、今 t が、t が 6.667 だそうです。これぐらいの応答性能です。で、k が 0.333 なので、さっきも言ったように、目標値から見た、v、速度の応答というのは、必ず原因が1にならないと目標値追従が達成できないのに、目標値に対して30% までしか出力出さないですよって言ってるんで、これ制御機としても全く機能してないということが分かります。はい、で、応答性能を上げるためには、KP を大きく取ればいいよということで、KP を10にしてあげると、時定数が 6. 点何歩から 1.66 までなったので、比例、このね、応答が速くなったのに加えて、K もですね、大きくなってくれるので、実はこの間が詰まります。80% まで近づくと言ってるので、近づきます。だから、比例原因っていうのは大きくしていくと、早くもなって目標値にも、縮まっていくっていう、そういう特性はあるんですね。はい。でも、目標値は追従してほしいけれども、応答はそこそこ遅くないと、そんな F1 みたいな車ができても困るんですがってことが起こるので、結局、比例制御では、その最終速度と、時定数っていうのは独立に変更できないし、さらに最終速度っていうのは目標値と一致しないということで、機能として全然満たしてないわけですね。
はい、ということが分かります。はい、制御機をつけたことによって、まずは目標値を与えたんであれば、目標値に一致するという、そういう機能がつかないといけないのに、比例制御では少なくともこのプラントに対しては、うまくそれが成り立たないということが分かります。さて、そこで登場するのが愛制御と言われるものになります。で、これ、あんまり皆さん単独で見ることはないんですけど、実は愛制御って単独で使ってもいいんですね。はい。知識のように操作量が偏差の積分値に比例して決定される制御則を、積分制御と呼んで、これ愛制御と言います。ここも安定性の議論をちょっと簡単にするために Ki というのは0よりも大きいとして、これを積分原因と言います。愛制御について以下の問いについて答えなさいと、わざわざ問いにしてるわけですけれども、はい、問いについて答えてみましょう。まずですね、括弧1番、自動車の速度制御において愛制御則はどのような操作を意味するかを説明しなさいということで、これが、私が一番初めに PID 制御の説明をしたときに、愛が過去の情報だ、それは面積であるということを言われるのが非常に、なんか気持ちが悪いと言っていた部分に相当します。はい、で、私は面積だという、説明ではなくて、今からここの括弧1番でちょっと違う説明の仕方をしたいと思います。じゃあまずは括弧1番から説明していきましょう。はい。で、積分制御の意味というのはですね、ここに書いてあるように、直前の入力に偏差に基づく修正を加えることという、こういう制御の仕方をしているということになります。さっきの比例制御と何が違うのということなんですけど、比例制御って偏差の情報が直接入力に反映されるんでしたね。つまり、偏差の持ってる、方向の情報と偏差の持っている大きさの情報っていうのは、KP 倍はされるにせよ、そのまんま入力 U に反映される。で、特に特徴的なのが、偏差が0になると入力が0になるという、この、状態が非常に、特徴的な、動作になります。そしてこれが、制御がうまく成立しない一つの要因にもなります。で、一方で積分制御というのは、ちょっとですね、これが起こらないように、ちょっと、なんて言ったらいいかな、メカニズムを変更しているということになります。で、そもそもなんでこういう、E が0で U が0という状態がまずいかっていうと、これはですね、どこを見たらいいかというと、これを見ましょうかね。はい。で、これ一時遅れ系ですよね。だから、この入力にアルファ倍されてきてるんですけど、この速度の変化って結局何で決まるかっていうと、こことここの差で決まりますよね。いいですか？この今の速度変化がこことここの差で決まるよっていう状態になります。で、その時にこの DVDT はどういう条件でうまく、どういう条件でどういう状態になっていればいいかというと、R と V が一致したときに、ここが0になっていればいいです。なぜならば、R と V が一致したときに、ここが0であれば、その V が変化しないということになるので、目標値追従が常に達成できているという状態だからです。いいですか？ここちょっとよく考えてくださいね。で、じゃあ比例制御を適用したときに、この R と V が一致した条件において、この dVdt が0になるということが言えるかという問題なんですが、はい、ちょっと考えてみましょう。何らかの制御をしている過程で R と V が一致しました。で、その時に、入力は0になるんですよね。ここの偏差が0になるので、ここの操作量が0になるということが確定します。で、一方で、このマイナスの項っていうのは、速度が何か値を持っていると、その速度を0にする方向に持ってこようとして値を出力するので、結局ですね、R と V がV を R に近づけようとして速度を0よりも大きな値に持っていこうとしている時点で必ずその抵抗力というのは生じてるんですね。ということは、目標値を達成した時にコントローラー側は0にしていて出力側は何か途中の速度域にいるという状態であるならばここのマイナス部分って必ず値が出てくるので結局ですねこことここの差が0にならないんですね。はい、したがって
もし万が一 R と V というのが一瞬でもこうくっついたとして、制御によってですね、くっついたとして、それを R イコール V が成立したとしても、その瞬間にここが0になって、こっちには速度に応じた減衰成分が引火されることによって、その状態は持続しないと。dvdt がマイナスになるので持続しないという状態になります。まあ、イメージしてもらったら分かりますけど、ある速度域になって、アクセルをやった、目標値に到達したってアクセル離したら、自動車って減衰していきますよね。はい、その状態が起こるので、はい、まず R と V が常に一致し続けるっていうのはこの形でありえないわけです。で、加えて、実は解析をしてみると、そもそもですね、入力、ある一定値入力に対して、この出力が、どっかで釣り合うっていうんですけど、この釣り合いの点が、基本的には、この式から、目標値よりも低いところで釣り合っちゃうということが合わせて式として得られるので、結局、このフィードバック制御を組んだことによる入力と、この出力に対する減衰以降の釣り合いの位置が、目標値では絶対に釣り合わないし、かつ、今の解析でいうと目標値よりも低いところで釣り合うと。だからこの必ず定常偏差が残るっていうことが言えるわけですね。はい、ということで、比例制御のメカニズムとして、最もまずいのはこれです。これはもう、目標値を持続させる能力がないと言っているので、これが成り立ちます。ちなみに、これもちょっと余談なんですけれども、勘のいい人は気づきましたかね。じゃあ、これないシステムだったら、R と V って持続できますよねと。すなわち、R と V が一致したときに、U が0で、もし減衰がない状態であれば、dvdt は0になるから一致するよね。だから、比例制御でも成り立つシステムがあるんじゃないのという、疑問を持った方、正解です。はい。これは正解。そのシステムは何だったかというと、一番初めに説明したように、これです。積分システムです。だから対象が積分システムであれば、実は先ほどの、比例制御による目標値追従というのが達成できるケースがあります。いいですか。はい。で、なので私よくシステム制御論の学生には言ってるんですけど、比例制御だから定常偏差が残るんですという説明は絶対にしてはいけませんよと言っています。比例制御をどんなシステムに与えるかによって定常偏差が生じるケースと生じないケースというものが必ず起こります。で、これは、いわゆる最終値の定理を使わないとなんか証明できないのかなと思いきや、ちゃんとメカニズムというものを理解していれば、実はまずメカニズムというものを理解していれば、そういうケース、つまり定常偏差が起きないケースもあるということは、なんとなく想像がつくわけですね。はい、実はもう少し制御工学的に言うと、それでも積分計に対しても制御として不十分なケースというのはあります。あるんですけれども、ただ、こういうことが物理的に起こりそうだよねという感覚を持っておくのは非常に重要なので、したがって、この、MBD 特論という授業においては、この構造っていう物理的な構造を考えるってことをすごく重要視しているんですね。ですか。はい。制御の授業でもあり、ちょっとプラントの授業でもある。で、制御の授業と言ってしまうと、いろいろ厳密性に欠ける話をしている。はい、プラントの授業でっていうと、厳密なプラントの、モデリングはしていない。だから MBD って中途半端なんですよ。私やりながら思うんですね。いつも中途半端だなと思うんですけど、この中途半端がいろんな人と話をする、最もいいレイヤーなので、私中途半端な性格なんで、なんか自分の性格によく合ってるなと思ってます。はい。いい意味でも悪い意味でも。はい。はい、そんなネガティブな話をしても仕方がないので、ちょっと話し続けていきますね。さて、いいや。録音してるから。いやいや、皆さんがこれどこまでちゃんと問い面の皆さんが聞いてるのかなって不思議だなと思って、YouTube ライブをしてる人たちってよく視聴者さんに語りかけてますけれども、どれだけレスポンスがあるんだろうって思いながら、視聴してるわけですけれども、なんか本当その気分ですね。はい。皆さんがどれぐらい視聴者さんとして視聴してもらってるのか、後で YouTube、上がるから内職してやっていう人もいるかもしれないし、いろんな人がいるんだと思いますが、はい、ただ私としては今一生懸命この思いを伝えているという状況になっております。
やだな、これ残るのか。しまった、いらんこと言いましたけど、はいはい、まあ、余計な話でした。はい。で、まあ、私はとにかく、物事の、大枠をしっかりと理解するっていうのはすごく重要だと思っているので、この MBD という授業においては、そこの部分を皆さんに伝えたいと思っています。さて、じゃあ、積分制御のメカニズムをもうちょっと深く考えていきましょうということで、まず積分制御ね、これね、こうなりますって書いてますけど、積分、要は積分というのは操作量に、誤差のこのインテグラルですね、を加えたものが、U として得られる、決定する操作量としてこういう式を用いて決定するものが積分制御ですって、言われるんだけど、初めての制御をやった人ってこの形を思いつくのかっていうのはすごい昔から疑問でした。はい、で後付けのように誤差の面積というのは目標値と一致しても面積が残るんだから、その面積っていうものがちょうど誤差の部分でいい感じに釣り合うんですよって言われて、なんかよく分かんないなって思ってたわけですね。これどの教科書見てもそう書き方してあるんですよ。で困ったと。はい、私としてはなんていうかな、制御を知らない人でも考え方を知ってれば積分制御でありなんか新しい考え方に既存の考え方が分かっているという状態じゃないと研究できないんで、はい、だから PID 制御で研究してますって言いながら PID 制御を自分で思いつけない、そのもどかしさにずっとこうなんていうんですかね、もやもやしていた中でこの考え方に気づいて、なるほど、これは頑張ればこの考え方ってできそう、いろんなことに応用できそうと思えるようになりました。そんな話をします。はい。積分制御の導出なんですけれども、ここに書いてある通りです。入力と誤差が1対1で紐づいていると、誤差の、なんていうんですかね、特殊なケースもそのまま入力に受け継いじゃっているので、例えばアクセルを操作するってどんな状態だろうということで、今画面に手を出しながらアクセルを表現していますけれども、アクセルを、ある目標値にするために踏みました。踏んだことによって車の速度が変わりました。速度が変わった時に、当然誤差の状態が変わります。我々はその誤差を速度メーターを見ているわけなので、速度メーターの状態が変わります。頭の中で偏差を計算して、その時にペダルの角度を変えます。変える時にどう変えるか。一旦戻して、はい、次の値って言って変えてはないですよね。戻す必要はないんですけれども、その誤差の情報だけ見て、はい、次これ、はい、次これ、はい、次これのように、今手が、角度が変わりましたけど、その角度の情報を変えてるわけではないですよね。どっちかっていうと、頭の中でやってるのは、今この踏み方じゃ足らなかったのか、じゃあもう少しこれに踏み足してみようとか、今のままだと、これはそうか。はい。この今の状態じゃ、ちょっと多すぎたかと。速度超えちゃったわ。じゃあアクセル緩めよう。つまり今の状態から減らそうということで、今の状態ですね。もうちょっと厳密に言うと、直前に決定した制御入力によって、今まさに、出力の状態が決定された。その決定された内容が、望ましい状態かどうかに応じて、望ましくないのであれば、直前に決定した入力を変更してあげようというふうに考えるのが非常に自然なわけですね。で、それを体現しているのがこの積分。式として表現しているのが積分です。つまり、UIT イコール UIT マイナスデルタタウですね。デルタタウというのかな、これが、直前ということを言っています。はい。だから直前の入力によって決定されたものに対して KI の ET ですね。はい。かけたものを評価してあげましょうということになります。これが基本的な考え方です。ただし、デルタタウから現在に至るまでというのは、この区間、ずっと誤差が生じていたと仮定します。これは、ここの点にも書いてあるように、本来、ここで、誤差を得た、偏差を得たのであれば、前の偏差の状態から今の偏差の状態に至るまで、こういう軌跡を取っているので、この偏差の値がデルタタウ間続いてたと考えるのは、厳密ではないんですが、ただ、この
デルタタウという区間が限りなく短いとするならば、まあそこの部分のこの空白は無視してもいいだろうと。まあこれは結局積分の考え方につながるんですけども、無視していいだろうということで、まあ分かりやすくするために、はい、前の状態を決定してから今の状態まで、偏差が続いてたとする。それを正しく評価するためには、今の偏差にデルタタウをかけて、まあ、全てのこの区間において生じた偏差を、まあ、全て、計算の中に織り込んであげて、それに対してどの程度の修正量を、発生させるかということを KI という原因で調整して、UI を修正していくという式にしようと。これが積分の基本的な考え方になります。で、これをですね、まあ、最終的に皆さんのよく知っている積分の定義式にするために、このデルタタウっていうのがちょっと計算上厄介なので、タウ n と、まあ、順番で、時間を考えると、まあ、UI の t というのが、まあ、ある時間における UI のタウ n というふうに表現する。UI カッコタウ n と表現して、で、直前のというのを、タウ n-1 番目と表現するので、UI カッコタウ n-1、表現して、そしてプラス、KI の現時刻で得られた誤差で評価しますから、KI の E のタウ N で、デルタタウという区間が、その分乗っかってきますよと。その区間分は全部評価してあげましょうという、そういう式になっています。で、これを、まあ、要はタウ0、つまりある基準ですね、まあ、制御を始めた時を基準にした時、その時の、まあ、UI の値は0でなくてもいいわけです。はい、制御を始めた時にとにかく UI というものがありましたと。それに対して、次のステップで、偏差を評価して、次の入力を決定しよう。つまり、これを、いいですかね、このペダルを今、前の状態からこっちに動かそう、こっちに動かそうみたいなことを決めてるのがここです。はい、で、じゃあ次のステップでまた新しく動かす。つまり、ペダルをこっちに動かした後にこっちに動かすという2つ目の動かし方ですね。それによって決まったペダルの角度というのが、当然直前の、タウ1の情報に、今得られた偏差の情報を加えて、出すと言ってもいいんだけれども、それはすなわち一番初めに考えた UI の初期位置から、偏差の分をこんな感じで、加えて、した、その修正量が、まあ元の初期の、操作入力、操作量に、まあ、最終的には修正量として反映されたものだというふうに見なしてもいいので、この計算を、現時刻の n まで、初期時刻の0から現時刻の n というステップまで、繰り返すということは、すなわち、積分操作をしていることと等価ですよね。すなわち、積分制御っていうのはこういう式で与える。ut イコール ki の積分、et、dt として与えて差し支えないですよ。だからみんなこれを積分制御と呼んで、いっぱい使おうねっていう話になっているわけです。で、教科書にはこっちの結論だけが書かれているので、なんだこれみたいな話に私はなりました。はい、なんでこれを紐解いていくと、こういう話が根底にあるということです。で、世の中の結構修正をするという動作っていうものは、基本的にこういう話になっているケースが多いので、はい、なんていうかな。まあ、皆さん研究とかするときに修正をするっていうのはこの感覚を持っておかれるといいと思います。ちなみに、修正量だけに、着目をするのであれば、これを左辺に持ってって UIT-UI カッコ T- デルタタウイコール修正量と書けばいいので、これが、要は U の微分値に関する規則性を、まあ、右辺の KIE デルタタウで表現している。まあ、これさらにデルタタウで割ってあげると、はい、UI-UIT- デルタタウをデルタタウで割ったものイコール KIET になるので、現在の情報で微分値が決まるという形になって、実は修正の規則を微分方程式として書くこともできますので、まあ、我々がやっている適応制御みたいな制御の世界では、パラメータの修正則、あるいはまあ制御入力の修正則を、U の微分値として表して、その微分値イコール、何の情報で決まるんですかっていう書き方をしたりもしています。はい、でも結果的にやりたいことって、その微分値が分かった後に、直前のパラメータであったり入力であったりにその修正量を加えて新しいパラメータを、まあ、生成していく。それを、毎ステップ繰り返していく。だから適用制御、適用パラメータ調整とか、適用
制御っていう言い方をして、やります。はい、でこの制御則をどういうふうに決めたらいいのかっていうのをシステム論の立場から、極めて厳密に、議論していくのが、古くからセルフチューニングとか、セルフチューニングよりは適応制御ですね。適応制御の考え方になっていきます。はい、だから実はこの考え方めちゃくちゃ重要なんですよ。はい、ということで皆さんも、パラメータの微分みたいな話が出てきたらこういうことやってるんだなってちょっと思っていただくといいかもしれません。はい、じゃあこれ最後 I 制御のメカニズムをして今日は終わりましょうかね。はい、I 制御のメカニズムということで、じゃあこの I 制御を同じようにこの車にくっつけたらどうなるのかという話なんですけど、これちょっと解釈として結構強引なところがありますが、ちょっとゴールが決まっているので、すいません、ちょっとそういう話にさせてください。で、ちょっと難しいのがですね、U というものに積分というこの記号が入っているのがちょっと難しくって、この積分記号に関してちょっと1個解釈を与えます。はい。偏差の積分値というのは、その偏差の中身を R と V に分解できて、それぞれを積分をするというふうに考えてあげます。でその時に R っていうのは速度目標値、V というのは実速度になるので、それぞれの積分は何を示しているかというと、1ですね。1の偏差情報を示しているということに、変換できます。これは今対象車両運動で考えているのでたまたま、速度の、積分値が1という物理的なちゃんと意味が与えられたということになりますから、これはちょっと、この話でしか逆に言うと使えません。いいですかね。ですが、ちょっとそういう実際のものをイメージしながらちょっとイメージ付けをしていただきたいのでそういう話をしています。でこういう話が使えるとして、この条件で、上記の運動方程式、常識 O になってる。はい、テキストの中身で常識 O と書いてあったので、常識 O に変換します。はい、常識を運動方程式に変換すると、mdvdt イコール αu-dv。この αu の u の部分に今度はこれを入れるわけですね。入れることになるので、こうなります。はい。で、こんな式ができますよということなんですけど、ここでちょっと無理やりではあるのですが、速度があるということはそれを積分すれば位置が生じるので、積分制御っていうのは実は暗に、出力の積分値を、使おうとしているということで、今回のケースでいうと位置情報を、使おうとしています。位置情報を使った結果何が言えるかというと、X のフィードバックが出てきます。つまりここです。X のフィードバックが出てきます。それと、こっちは目標値に対してそれを1の目標情報に変換した上で、KI という、原因をかけて、その制御入力を生成しているというふうに解釈をすると、これもさっきの比例制御みたいな話で、システムの特性というものを変化させて、さらに外側から入力を目標値に応じて生成して入れてるという構造になりますので、積分制御っていうのも比例制御のようにやっぱりシステムの構造となんていうかな、そこに入ってくる信号の状態を変更しているというふうに言うことができます。ただしシステムの構造はもともと対象は今一時遅れ系に注目していたのに積分制御をかましたことによって1のフィードバックまで考慮しないといけなくなったので、実質二次遅れになりました。ただ物理現象として別に位置が生じるということはおかしなことは言っていないので、結果的にはこういう構造になって、つまり、この車両運動特性の部分だけで見ると、二次遅れで物事を考えましょうねという話に、ちょっと解釈が拡大されたわけですね。で、ということはどういうことかというと、目標値の、積分信号、つまり目標値を、1信号に変換して、入力を生成するよっていう、部分に加えて、制御対象の中に、積分を施したことによって仮想バネが生じたっていう考え方が出てくるわけですね。はい、これが面白いところです。バネなんて本来なかったものなのに、なんか積分を入れたことによって、まるでバネのような動きをするようなシステムになったということになります。いいですか？さて、じゃあ本当にバネのような動きをするのかっていうところなんですけれども、これ実際にシミュレーションをしてみると分かります。先にシミュレーションのパワーポイントとか見せますけれども、目標値に対してバネのような振る舞いをする。
見てください。目標値入力信号に対して、はい、オーバーシュートと、ここではオーバーシュートと呼びますけれども、振動しているケースがあったり、振動しないケースがあったりするわけですね。つまり、これは二次遅れ系の解析、と、極めて一致していて、すなわち二次遅れ系の場合は、こういう各周波数と減衰ケースの組み合わせによって、振動したり振動しなかったり、そういうことが決定されるということで、それは、先ほどのこの、結果的に、透過的に現れる、自動車の動特性ですね、を解析してあげれば、直ちに分かると。すなわち、D とか M とかいう特性は自動車の持っている元の特性で、KI というものが、実際バネ乗数として働いている。これ α も加わってますけど、αKI というものがバネ乗数として加わっている。つまりこの K' という、バネを生じたとするならば、はい、この K' というものがここですね、に来るので αKI。あるいは、減衰ケースに対しても、αKI がここに来るので、はい、こんな形で書ける。すなわち、KI によって、この拡大された、システムの、こういう各周波数と減衰係数のそれぞれに KI の影響が及ぶということが分かります。で、実はこれすごく厄介なんですね。なぜならば、はい、KI を大きくすると、オメガ N が大きくなります。だから周波数が、高周波になるんですね。だから立ち上がり性能上がります。立ち上がり性能上がるんですけど、KI が大きくなると、今度は分母側、ゼータの分母側ですね。減衰係数、ゼータの分母側の係数が大きくなります。したがって、ゼータは小さくなります。なので、減衰能力が失われていきます。はい、なので、このシミュレーションを見てもらったら分かるように、KI が大きくなると、めちゃくちゃ振動するんだけれども、結局収束するのが遅いになると。で逆に、ここを1にしてあげると、もう D と M と α の情報で、この KI の値1に決まってしまいます。したがって、それに対応する ωn もKI が固定されたことによって決まっちゃうので、それでよって得られるのがこれです。はい、だから、応答が逆になまるわけですね。はい、目標速度に至るまで100秒かかってます。こんな車はちょっと使えないですね。はい、ということで、KI だけの調整でいこうとすると、この間でバランスを取っていかないといけないので、振動する車ができちゃうということになります。ちなみに、目標値に追従するかどうかっていう解析についてはやってみると、これはですね、いい結果が得られて、さっきと同じように目標値追従すると R バーと V バーに収束するという過程のもとで、DVDT が0というこの条件が、また運動方程式の中で出現しますから、こういう話が、成り立ちます。この運動方程式が成り立ちます。また色が緑色になっている部分があるので、ちょっと修正します。はい、で、この運動方程式において、これ Rx と XT って今、まだ収束しないんですね。なぜならば速度一定の時って R と X って、こういうふうに一時応答になってるんで。はい。で、これちょっと厄介なので、どうするかというと、ここをですね、両辺微分します。そうすると、V が消えます。V は一定だから。だから消えて、こことここが、逆に一次関数が、0次の関数になるので、はい、ここが定数になって、こういう形になります。したがってこれを、計算してあげると R イコール V が成立するので、これ実は KI によらずに R イコール V が成立するということで、積分制御っていうのは、結果的には見かけの原因は1になる。つまり目標値追従は絶対達成できるんだけれども、同特性が思った通りにならないということになるということになります。はい。で、なんでこれは目標値追従が達成できるかっていうと、要は、誤差が0になったときに、それは直前の入力は正しかったんだねという判断で、その入力をずっと残してくれるからなんですね。正しい入力を残し続けるメカニズムがあるので、その、偏差が0になったときにも入力 U が残り続けるという、そういう特徴から、結果的に数学的に解析すると、ちゃんと R イコール V が成立すると。どんな KI でも成り立つよねっていうことが言えるということになりました。はい、ということで、今回 PI 制御のお話と、あとプラントのメカニズムですね、そこと PI 制御の関連性について説明をしましたので、来週はこの I 制御の性能をどうやって改善するかというところに注目をして説明をしていきたいと思います。
で、課題についてはちょっと後日提示をして、また課題の提出期限についてもちょっと調整をしますので、皆さんすいませんが、また引き続き課題も行っていただければと思います。はい。では、今日は以上で、授業終了とします。お疲れ様でした。退出してもらって結構です。